繰り返すだけで英語がさっと出るようになる。繰り返し練習できるように今すぐ保存してね。今日は一般動詞の練習。I play the piano. You play the piano. We play the guitar. They play the guitar. 日本語を英語にしてね。私はピアノを弾きます。あなたはピアノを弾きます。彼らはギターを弾きます。私たちはギターを弾きます。次回はたくさんの人が間違えちゃう三人称単数。今すぐチャンネル登録お願いします。